来たんだっけ。俺スタジオ向かってた気がするんだけど。さ、なんかこの方も何回も見たけどさ、扉3つあるからね、今ここ。じゃあここどこ？なんかちょっと、確かに職員室っぽい。どこの学校だろうね。まあいっか、うん、まあ、3つも扉ありゃ出れる出れる、うん、まあでもちょっとここなんで3つもあるの扉？開かなさそう。開かなさそう。こっちは開きそうなんで。ああ確かに確かに。開かない？開けない。あそこはさすがに廊下でしょ、うん、そう、ここ一番本物っぽい。え、開かないの？またか。いやーまあなんかね、うん、結構でもいろいろあるね。野村さん、江藤さん、結構みんな名前がねちゃんと貼ってあって、しかも結構さ、いろんな机にいろんなもの置いてあるんだけどね。うん、なんかこれ何個こがあるのかな。 1,2,3,4,5,6。いやこれちょっと一旦置いとく。ちょっとね、さっぱりだわね。多分これはセットだから、うん、そっちもね、そっちの2枚もセットっぽいよね、はい、端とこっちはなんか数字が書いてる、うん、この並び何なんだろう。14、1週間カレンダー。1は死か。1は死、うん、で、2、3よりひらがなが入って、うん、死、うんうんうんみたいな、うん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 、な気がする。いや月火水木、わかったね。待って待って待って、土日だからちょうど2個。日月火水木金土。ここはないよってことか、って意味なんだね。ってことは日は死、2は木、3月、4が木、霜月。霜月さんいた？いない。霜がついてる。一応木下さん見てる。そうだね。木下さん、すいません。ね、なかったね、電車さん。なんじゃない、霜月。まあ、木の交番とか。霜月ってさ、昔の名前の呼び方にあったよね。朝月とかっていうこと。11月じゃなかったっけ、確か。全部の11月。カレンダーってことか。じゃじゃん。はいはいはい、なるほどね。いいリササササ、ポポポポン、サシャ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 。待って、分かったよこれ。これ分かった。何？あー、リス、リス語や、リス語や、リス語や、リスの子や、リス語や。違うかな、ちょっと待って。もう一つ思ったのがね、一列並んでるじゃん、うん、だから、か、うん、ご、し、看護師。看護師の写真がある。ほら、看護師さん。そう思ったの、写真があるなって。そう思った。あったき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 た。あれ赤くしてんの意味なかったのか、ね、写真家、芸術家、書道家、そのうち正直な人は誰。なんかえちゃんだ。そう、正直だから謎謎だよね、これね、きっと。謎謎だよ。写真は撮る、うん、芸術家は描く、書く、書道家は書く、なんかわかんないけど、うん、撮る、書く、書くとか、筆筆、撮影みたいな、なんか仲間外れっぽいのはこれなんで、書く動作と撮る動作で、書く人。隠し事だ。なるほど、隠し事をなさっていない。あー、なるほどね、書く仕事。なるほど、すっきり。よいしょ。うおー、いましたいました。てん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 。微笑むと父親になる人は誰。でもなんだろう、誰って言われたらさ、さっきさ、うん、人の名前書いてあったじゃん、うん、それ関係ないから。この中の人で微笑むと父親になる。だけど、ね、微笑むでしょ。笑顔。お父だ。江藤さんがお父になった。そうだね、江藤さんがお父さんになったんだよ。江藤さんのお父さん、うん、なるほど。お父さんのとこ行ってこよう。よしよし、お父さんのとこ行こう。長谷川さんのこと好きなのかな。なんか入ってそう。ってことは、まださっき解いてないこれじゃない。
これさ、3個、1、2、3ってちゃんとついてるから、この順番に数字が1個出るんじゃない？ 1、2、3、3つの数字が分かると、うん、まずはじゃあこれ、1個から行こうか、うん、数字だから、2文字足りない。2、月、火、水、木、金、あーぺい、日、月、火、水、木、金、土、日。そういうことか、全体だったんだね。四角が4つでしょ。これは、なんだろう、丸とか二重丸とか四角とか、お金とか、1、5、10、50、100、500、1000、5000。あー、そういうことか。ってことは5円玉。 5だ。これは、え、これもこっから数字が来るんでしょ。色違うの絶対フェイクでしょ。フェイクか、いっそ5。これ5、1、5、5でいってみる。あえての5。うん、とりあえず1、5、5でいってみよう。1、5、5、5。あ、いいやー、5だったー。なんやねん、ね、なんで。あ、脱出の言葉だって。ここになんかひらがなが入るんじゃない。ここにカツラじゃないから、ハゲじゃない。ウィッグ。お酒が飲めない、未成年。結構弱い、なんていうんだろう、お酒が弱い人のこと。結構、結構だよね、うん、結構カツラじゃない、ハゲ、ふさふさ、地毛、地毛、あー地毛。結構で、2016といえば去年、昨年、過去、パイプ、缶。なんでここいけそうね、金時いけそうだよね。じ、うんだ、うじ金時だ。おいしい。で、巡り合わせ、うん、うん、うん、缶、うん、おっ、ってことは焦げじうんか。これ並び替える的なやつじゃない。焦げじうん、違う、あ、はい、はいはいはい、下校時間、下校時間か。下校時間だよ、帰ろうぜ、帰ろうぜ。いや、下校時間ね。いや、返してくれるっしょ。下校時間になったんでしょ、下校時間ということで返してください。わー、やったー。